く入れますよ。せっかくなんでね、あの沖縄の歌もね歌おうかな、なんて沖縄で引き飽きてると思ってもさ、沖縄の歌を8曲1曲にまとめて歌います。沖縄のミュージックメドレー、皆さんあの出島芸優さお願いします。もう、まあ、ミュージシャンは僕が最後なんで、まあ、ご役所さんも CD 出してるから、まあ、ミュージシャンと言って芸人と言っていいのかなと思います。さっき楽屋に普通にいて一緒に写真撮ってもらいました。こんなこと言ったね、皆さんの癒やささが、この、ね、織姫と彦星の愛をつなぐように、皆さんの愛をつなぐように、ヤンバルの愛をつなぐように、小さな輪かもしれないけど、これ一つからどんどん世界中に大きな輪にしていきましょう。そういう花を僕らは持っているんです。日本中の誰よりも僕らきっとその花持ってるんです。偉そうにしてる人たちもいっぱいいますよ、日本中でも。僕ら頭を下げながら苦汁を飲みながらも、誰かの笑顔のため、未来のためって笑い合って支え合って良い丸していくんです。僕ら7月7日の幸せをできるのはハイヤと癒やささだけです。よろしくお願いします。最後沖縄メドレー。ルイアルタムめくりありがとうおべつぶやいた、いつも胸の中励ましてくれる人は、励ましてくれる人はいつだってあんなよ、あなたは私の全てを許し、全てを信じ、全てを包み込んで、死にもせずに何もかも私の上に注ぎ続けてきたのに、あんなはよ、あなたはいつでも変わることなく私を愛してくれました。僕が生まれたこの島の歌を僕はどれくらい知ってるんだろう。トゥバラムも森島和樹も名前の意味さえわからない。でも誰よりも知っている、祝いの夜と祭りの朝にどこからか聞こえてくるこの歌を、はいや、OK かな、はいや、しまう私の愛を。2000年ぐらいから路上ライブってやつをさせていただいて、当時チャタンも新都心もなかった時なんで、すごい治安悪くて、たくさんの暴言も暴力も腐るほど浴びながらも、かえって枕を血で涙で濡らすことなんか腐るほどあったけれど、でもこうやってお前の歌が好きだ、声が好きだって来てくれるたった一つの言葉、それだけでずっと歌ってこれて、どうしてもこうしてもやっぱりどうしてもこうしても一人じゃ生きられなくて、人に優しくされた時自分の小ささを知りました。あなた疑う心味で信じましょう心から。
イラヨイイラヨイラヨ悲しい海なしがあいや空の声が聞きたくて風の声に耳すませ海の声が聞きたくて君の声を探してる君の声を探してる。よかったらこの歌で終わりますが、じゃあ皆さんお願いしますね。ケンチたち道あいみおしあしでだからかとビールに隠したうちなどそこ夢の思いから追いついた信じる以来で留学以来で嘘つかう以来で道さみたい幼稚園と一緒にヤンバルで一緒に森島和樹と一緒に七夕の空の下でありがたらしい人生一度っきり皆さん大切に生きていきましょうね。人を愛するように人生を愛しながら歌うんです。もうすぐ今日が終わる、やり残したことはないかい、親友と語り合ったかい、燃えるような恋をしたかい、一生忘れないような七夕過ごしてるかい、かけがえのない願いは宝さ刻み込んだかい、かけがえのない未来を胸に。みんなで歌いましょう。せーの、刻み込んだか。ありがとう。ありがとう。ピコ星さんたちも会えたんすね。ね。レント、会えたんすね。レント、前に来い、前に来い、前に来い、前に来てみ。レント、はい、しゃがんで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 。ほら、星まで行くよ。